はい、皆さんこんにちは、ナオジーです。本日はですね、今7月の24日、8時40分になるところなんですけども、今日は久々のね、スニーカーオンライン挑戦の方をねやっていきたいと思います。で、今日発売されるスニーカーは、4連休のね2日目のまず一発目ということで、ナイキのねダンク SB のグレイトフルデッドというね、イエロー、オレンジ、グリーン等のね色で発売される、モサモサフサフサのね、ダンク SB になります。事前抽選系とかね、自分も申し込めるやつは何店舗か申し込んだんですけども、まあいずれもね、現時点で何の連絡もないので、まあそれはね、予想通り外れたということで、あとはね今日発売の、オンライン、あとナイキのスニーカーズですね、にかけるしかないといった今状況になっております。で、今日一応ね発売されるのが、先ほども言った通りスニーカーズ、これがね9時半から発売になります。で、あともう一つがインスタントのオンラインとアークティーズのオンラインで、9時からですね、発売になりますので、とりあえずですね、まず9時から発売をですねまず狙ってみて、でその後9時半からですねスニーカーズの方をチャレンジしたいと思います。まあいずれにしてもですね、かなり状況的には難しい戦いになると思いますが、まあもしね万が一にでも運よく買えればいいなというところでね、今日もやっていきたいと思います。じゃあね、時間までちょっとね準備をしながら待っていきたいと思います。はい、ということでね、今8時59分30秒でねなったんで、もうじきね9時になるということでやっていきたいんですが、ですね、すでにもうインスタントはね繋がんないっす。でね、アークティーズももうダメっすね。アークティーズは大丈夫か。はい、じゃあね、期待が薄いですが頑張っていきます。スタートというよりはもうね更新できないんでね、これは困りましたね。これは開いたらかなりチャンスが出るんですけどね。ちょっとすいません、なんか時計がねうまく表示されなくて申し訳ないんですけど、始まりました。すいません、9時になりました。9時10秒過ぎてました。いや開かんぞよ。アークティーズの方がいいかな。いやこりゃダメだ、全然ダメっすね。ちなみにインスタントはもう全然ダメで、アークティーズもちょっと厳しいですね、開かないっすね。いやーこれは厳しいな。ん、出てこない。ん、今開きましたけど出てこないな。これは厳しいね。いやーこれは開かないね。うん、いた。アークティーズ来ましたよ。ちょっと待った、来た来た来た。商品ページは、商品の絵は見えました。そこまではいけましたよ。さあ来い。うわ、もう売り切れ。早っ。アークティーズ終了。なんだよ。そんなに瞬殺でございますか。あー完売。そうですか、こりゃ厳しいっすね。あれ、ちょっと待って、黄色まだなんかありそうだな。
ないな。ソールドアウトだね。うん、アークティーズないっすね。ダメ、完売。あ、そうだ、モータル東京さんやっとかないと忘れてました。モータル東京さんのオンラインやんなきゃいけないんだね。オンラインじゃない、事前抽選ね。これはどっちだっけ。お一人様は人からのみ。はい、了解しました。いやー、インスタントさんもダメですね。モータル東京さんも繋がらないね。厳しい、厳しいでございます。お、来たぞ、インスタント。なんかシューズ、おっとっと、シューズそこまで行ったんだけど、そっから先が開かない。商品ページ来い。はい、今ね、もうじき9時半ですけど、全然繋がんないですね。モータルさんはね、あとちょっとで完了できるところで、スニーカーズもバグってる。あれダメだ、スニーカーズも。ちょっとスニーカーズやります。あれ、11時半になってる。なんで、え、どういうこと。はい、なんかスニーカーズがね、9時半のはずがね、11時半に変更になりましたね。はい、ということで、もうちょっと頑張ります。はい、ということで、今ですね、9時40分回って、この40分間ね、ずっとインスタントのね、更新をし続けてるんですけども、ね、商品の何、全くつながらない状態から次のステップまで行って、イエローの方をね、クリックしたとこまで行ったんですけど、そのページがね、次開かずに、多分もうね、ないんじゃないかなというところで、まああまりこれ以上粘ってもしょうがないんでね。で、動画もね、無駄に長くしてもしょうがないんで、で、一応9時半にね、ちょっと先ほどね、お伝えしたと思うんですけども、スニーカーズがね、今日9時半からだったんで、それをね、チャレンジして終わろうかと思ったんですが、いきなりスニーカーズが11時半に勝手に変更になりましたので、ちょっとこのままずっとね、ちょっと僕も次の予定があるので、スニーカーズの方はね、ちょっと動画を通らずに、このままね、今回この動画はね、ここで終わらせていただきたいと思います。で、スニーカーズの方はね、ちょっと出かけながらになっちゃうと思うんですけども、チャレンジはして、結果はね、ここの今の動画のね、ここら辺どっかにね、残念な結果になってるのか、いい結果になってるのか分かりませんけども、この辺のどこかにね、結果だけ載せておきたいと思いますので、それでご確認いただければと思います。で、一応ね、もしかしたら、iPhone のね、画面収録でスニーカーズの様子はね、撮っとけるかもしれないですけど、それはちょっとね、編集の時どうするかになるので、まあ、いずれにしても結果はね、お伝えしてるんで、今ね、これをご覧の皆様はね、スニーカーズの結果をね、今見てると思いますが、まだ僕的には未来のことなんでね、わかりませんけども、はい。ということでね、本日はグレートフルデッドの方をね、チャレンジしたんですけども、まあね、ご覧いただいた通り、結果的にね、アークティーズの方は、繋がったんですけど、まあ瞬殺でしたと。で、インスタントの方は結局全然繋がらず、はい。で、スニーカーズの方はね、9時半から11時半に変更になって、結果はご覧いただいた通りでございます。はい、ちょっとね、まあ多分変えてないと思うんで、変えてない体でね、このまま進ませていただきますけども、はい。ということでね、4連休、2日目の7月注目のね、スニーカーのまず第1戦目ということで、チャレンジしたんですが、まあこういうこのような結果に終わってしまいました。はい。で、明日はね、またオフホワイトの AJ4 とかね、AJ1 の COJP なんかがありますので、それの方もね、またお伝えしたいと思いますので、お楽しみにしていただければと思います。はい、ということでね、本日の動画は以上になりますが、この動画を見ていただいてね、よかったなと思ったらグッドボタン、あとはね、コメントだったりチャンネル登録がまだな方はね、ぜひともこの機会にチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。はい、ということでね、本日の動画は以上で終わります。ありがとうございました。